こちらは普通のコットンではないんですよ。ビニールコートされた生地です。こちらで本当にちっちゃいミニトート作りたいと思います。先日作ったポシェットのように見返しつけちゃおうと思います。こんにちは、うさんこです。お元気ですか？今日はこちらのラミネート生地で小さいねトート作ります。こちらララドレスさんのものです。ララドレスさんのビニールコート生地はテフロンをさえいらなくて縫えるんです。でもね、ビニールコートされてるから待ち針使えないのでクリップは使いますよ。材料はこちら、表布、持ち手で見返しです。裏地なしだからもうこれだけです。サイズは 19cm×22cm、 19cm×22cm です。持ち手は 7cm×20cm、 7cm×20cm です。見返しは 5cm×22cm、 5cm×22cm です。で、ちょっとパーツ用意してます。なくてもいいです。ボタンつけたい場合はつけます。ショルダーバッグ使いにするときはタブと D ガン必要です。ミニポケットつけてもいいかもしれません。ポケットサイズは 22cm×9cm、 22cm×9cm です。タブは 5cm×5cm、 5cm×5cm です。ここの幅が 1.2cm なので、今回 5cm×5cm にしました。ボタンはね、お好きなの用意してください。こちらなくてもミニトートはできます。まずね、ポケットなんですが、袋口になる側を1センチぐらい折って縫い押さえます。上側を6センチ開けて、中表に再度縫い代1センチで縫いますよ。タブは紐状にして D カンを通しておきます。まずね、ポケットから作り始めます。上から6センチ開けてサイドを縫ったら、角ね、ゴロゴロするのでちょっとね、カットしておきます。表に返してサイドね、内側にしっかり折って、袋口のところまでね、縫っておきます。もうね、簡単な、作り方でポケット完成です。中はね、縫ってなくても大丈夫。もうちょっとサイズ大きくしてもいいです。タブは紐状にして D カンをつけて、まあ縫い代 5mm ぐらいで留めておきます。パーツといえば持ち手もパーツです。次、持ち手を作ります。紐状にしてサイドを縫っておいてくださいね。ラミネート生地、まあビニールコート生地とも呼んでたりするんですけど、アイロンはできないので、コロコロオープナーでね、跡をつけると縫いやすいです。ヘラとかね、爪でギュギュってもいいですからね。持ち手ができました。次は見返し、サイドを縫い代 1cm で縫ってくださいね。縫い代を開いてバッグにした時に下側に来る方を 1cm 折って縫い留めておきます。ラミネート生地はね、切りっぱなしでもいいので、まあ縫い留めるだけで大丈夫なんです。見返し完成です。これがね、バッグの内側につくとね、なんかいいんですよ。ちょっとね、あるだけで違います。次はね、持ち手をバッグ本体につけていきますよ。中心6センチ開けてバッグの持ち手を仮縫いしていきます。中心6センチ開けます。縫い代5mm で仮縫いしてくださいね。バッグの持ち手仮縫いできたら、中表に合わせて、まずはね、底を縫い代 1cm で縫います。もうね、ここはだらっと縫ってしまって大丈夫です。縫えたら、底の縫い代は開いてもいいんですけど、片側に倒します。今回は開かないで片側に倒して、で、縫い押さえておきます。こうするとね、バッグの内側すっきりしますよ。次はサイドを縫い押さえます。サイドは縫い代 1cm です。サイドが縫えたら、ここね、縫い代をしっかり開いてまちを作ります。今回まちは 7cm になります。サイドと底の縫い目をしっかり合わせてくださいね。まち 7cm です。余分なところをカットしておきます。
で余分なところカットするとちょっとね端っこほつれそうな時はもう一回端縫っておいてください。待ちできたらポケットはねこう正面外表って言ったらいいのかこんな感じで、縫い付けておいてください。タブは中表に合わせて再度縫いますがタブの端布端から5ミリ出して、縫い代5ミリで仮縫いしています。タブの長さはお好みで調整してくださいね。どれぐらいね出るかって好みで違いますよね。ちょっとこのバッグ本体一回表に返します。表に返したら見返しを、バッグの外側につけていきます。布の端と端を合わせて見返しでつけたら縫い代1センチでぐるぐるっと縫ってくださいね。縫えたら見返しを戻します。もうね黒口の周り縫って完成ですからね。しっかりと形を整えてちょっとねここのタブのとこ硬いかもしれないんですけど硬い場合は手回しでミシンを回して縫い押さえてくださいね。今回見返しの下側縫わないで完成になりますからね。できました。完成です。わーい。裏地ないのであっという間にできちゃいます。見返しの、ね、下側縫い押さえないです。まあ、縫い押さえなくてもそれなりにねまあまあ収まりは悪くないです。下側ね縫い押さえてもいいんですけどちょっとね縫い押さえるの大変かなと思って今回はやめました。でせっかくタブつけてるので、ショルダー使いしたいと思います。なかなかねショルダー使いもいいですよね。でもやっぱショルダー使いするとボタンあった方がいいなと思っちゃうんですよね。なのでねボタン一応用意しといたんです。ボタンはまあ袋のバッグの端から2センチぐらいのところにボタンの中心が来るようにつけちゃいました。なんか収まりいいですねボタンある方がね。ボタンあるとこの見返しのところもね下側ももう本当に浮いてこないんで使いやすくはなると思います。横は20センチ縦は14センチぐらいかな。小さめのねお財布とスマホは入るかもしれません。持ち手は長くしなかったので腕にかけるのはちょっとね厳しいです。軽くてショルダーバッグ使いにおすすめです。皆さんもぜひ一度作ってみてください。本発売中です。見てみてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございます。 Twitter、Instagram もあります。うさんこチャンネルで検索してみてくださいね。ではまた別の動画でお会いしましょう。じゃあねまたねバイバイ。